はい、こんにちは、母ちゃんです。いつもお世話になっています。ありがとうございます。じゃーん。はい、こちら Amazon からまたとある商品が届きました。最近このネタが多いんですけどもね。はい、ちょっとね、気になってることがあったので、これで対処しようと思い購入しました。この金華町さんのすぐ裏にあるんですね、この通気口なんですけれども、ここ、これ実は開けるじゃないですか。こんな感じになってて、この中ってどうなってるかっていうと、要は空気を、家の中の空気を循環させるための場所なんですよね。ちょっと汚いんですけど、これもね、1年くらい経ってるんで、このフィルターも交換しなきゃいけないですけど、もうこの時点でね、風を感じるんですよ、すごく。で、ちょっと今ね、外雨降っちゃってて暗いんですけど、あれわかりますかね、もうね、すぐそこ。もうね、すぐそこ風をね、こう感じるんですよね。で、まあ、空気を循環する場所 で、ここから声が漏れているのかな、なんかわかんないんですけど、ここの下が駐車場なんですけど、そこにいてもレオちゃんのね、声がね、はっきり聞こえるんですよ。多分ね、ここから漏れてるんだと思います、声が。で、音ってあちこち、ここで塞いでしまおうと思います。で、ここも気をつけてて開けてないんですよ。でとにかくね、すごい良さそうです。これをこうギュッと丸めてね、あそこに詰め込んでいこうと思います。はい、開けました。ですね、見た感じはね、普通のスポンジみたいなんですけれども、こちらはね、何層にもなってるんですよ、こうやって。はい、適当な大きさに切って詰めていこうかなと思います。この厚さでもね、こうやってハサミが入りますね。はい、切れました。こんな感じで、はい、ということでね、この長いネジがね、4本ここで入ってたんですけども、プラスドライバーで外しました。これが簡単にこう外れるんです。フレームがここにはまってるだけっていう感じです。あなり、よいしょ、よし、あ、こんな感じなんですよ。結構ね、こんなとこ刺さってんだって感じなんですけど、で、外側へ繋がってる、この深さの奥にさらにね、隙間があるので、これで塞いでいきたいと思います。さっき切ったやつ、あ、大丈夫です、ちょうどいい感じですね。これを奥の方に少しでも、よし、隙間を塞ぐ形で、この時点で風は感じないんですけど、これをこう刺してるんですね。でも、ここの手前の隙間が気になるので、ちょっと今、層を剥がしたんですけど、これをね、こうやって無理やり、この目の前まで詰め込んでっちゃおうと思います。こんな感じで、隙間を全部埋めてしまう形ですね。はい、ということで、このね、周りが浮いてくるぐらいまで中に詰め込みました。ここにもう一回最初のように閉じて、はい、ということで余りました。ストッパーで止めてですね、はい、ここで完全にこのような形で中を埋めました。今30分ぐらい経ってるんですけど、一つ気づいたことがありまして、その向こうにですね、もう一個大きな道路があるんですよ。で、そこからちょっとトラックのね、音とか振動みたいなのが聞こえてきたんですけど、それが一切聞こえなくなりました。だいぶね、なんか外の音がね、軽減されてるなと思います。はい、よかったです。やってみて、音に関することをいろいろ調べたんですけど、ピアノをね、購入するにあたって、その時はですね、結局最終的に、完全に防音室っていうのをね、音が全く聞こえなくなる部屋っていうのをね、作るっていうのはね、1億円以上かかるって言われたんですよ。なので、まあ結局、ピアノ専用の防音室購入したんですけれども、本当にね、その、専門の防音室でもですね、2階にいるレオちゃんの声だけはね、聞こえるんですよ、中から。ピ
ピアノ弾いてる中からピアノ弾いててもレオちゃんの声が聞こえるぐらいちょっとね、結構レオちゃんのからね強烈。かわいいね、かわいいね、レオちゃん。なのでちょっと今度はですね、あのレオちゃんをピアノの音質の中に入れて、どのぐらいね声が聞こえているかっていうので検証してみたら面白いんじゃないかなと思ってやってみようと思います。レオちゃんやってみようか。どのくらい声が強烈か。で、新人さんのですね、あの笛のような音ですね、はい、今後ろで鳴いてるんですけど、あの笛のような音もちょっとね、どこまで響くかなっていうのはね心配なんですけれども、多分ね、レオちゃんよりは大丈夫かなっていう感じではあります。なんかね、周波数っていうんですかね、なんだろう、なんかね、特別な層になってるんだかなんだかわかんないですけど、そうっていうの、おお、ゆうちゃんすごいですね、はい、そんなカーテンを購入しました。でこれの、その効果っていうのはね、どのぐらいなのか、まあ、ちょっとわからないんですけど、確かにね、このカーテンを閉めると外の音が和らいでるようなイメージ、そんなイメージはあるので、まあ、一応これも防音対策にはなっているのかなと思います。